ちょっと久しぶりにね冬瓜来れたんで、すごいけどやろうかな。大好きなヘビ弾でやります。ヘビ弾でね、ルーシー使おう。どうだろうかね。最高やけどな。よし、やろう。あ、当たった。当たった。食ってんじゃん。あ、食ってないか。食ってなかったか。でも当たったぞ。いける、釣れるぞ。ジャッカルのフリックカーリーですね。ルーシーはずっと連れてたから、ちょっとこっちジャッカルさんのフリックカーリーにどうかな。すごい良さそうやったけど、久しぶりやな、ジャッカルのワン買うのも。当たってる。まだ食ってないな。食ったな。うわぁ、チビだけど食った。いいね、一発目で食うっていうのは嬉しいね。今のところ2当たり2ばらしですよ。一匹釣っていきたい。めっちゃ元気ね。めっちゃ元気。くそ、あの2回だけか。待ってくれ、もう1回チャンスください。チャンスくださいよ。当たった、よし。食った。うわー、引っかかった。そんなこともあるさ。これをラスト。ちょっと楽しんでる。また来なきゃね。あ、今出たやんけ。むにゅんと出たやんけ。出るかな、これで。出た。ほら、食った。やった、釣れた。あ、ちょっと大きい。いつもよりちょっと大きい。よいしょ。はい、今ね、ちょっと表層でやったら浮いてきたのが見えたんでね、やってみたら、19ぐらい、18ぐらい、久しぶりに
バスが釣れましたね。いつもの10センチよりはマシ。ちょっとね、サイズアップ狙いたいんやけどね、まああと10分15分しかないんで、もう少しだけやって、ちょっと予定があるんで行きます。最高。ありがとう。ほら、食った。これだ。ここは。でかいバスも釣りたいけど、やっぱ釣れることが楽しいよね。